はい、葉月武官です。アジア旅行者？はい、ちょっと待ってください。あ、もしもし。アジア旅行者のジミーです。チケットが手に入りました。それでお手数ですが、葉月さんチキチキに取りに、昼12時ドブ板のゲームセンターへお願いします。リョウさん、何です？今の電話。チケットさ、香港行きの。そうっすか、出かけてくる。はい。船のチケット、ここね。でもお前、香港行けない。乱亭の仲間か。俺様が乱亭様の恐れ多い。じゃあ俺何の用だ。お前、修験達のこと知ってる。その情報を俺様によこす。断定様修験達をお嫌い、俺様褒美もらえる。お前、乱亭のこと知ってるのか。何者なんだ乱亭ってのは。俺様より強けりゃ教えてやる。ジミーも仲間だ。ジミー、なんだよ、うるせえな。おい、どういうことだ。さ、待て。よっ、うわ、おっと、はっ、ほら、はっ、はっ、ちょっと、おい、待て、ちょっと、何すんのよ。あ、待て、はっ、なんだ、うわ、邪魔だ、やっ、すいません、勘弁を。チケットをよこせ。うわ、ありません。ふざけるな。すいません、うちの店員が金を持ち逃げしてしまって。でも勘弁してください。これでも寮母子供がいるんです。そんなこと知るか。まだチケット受け取ってないんだ。あのフィリピン行きのチケットならここにあります。こんなものもらったって。夜逃げしようと用意してたんです。この通り、うちは不渡りを出して、父さん、もうどことも取引できないんです。ふざけるな。
あの男は何者だ。よく知りません。でもマッドエンジェルスの仲間らしいです。マッドエンジェルス、そいつらどこにいる。言えません。奴らに殺される。言え。港です。ボスは誰だ。知りません。でも奴らは港の労働者を仕切っています。港で働けば会えます。なぜだ。新入りには必ずご挨拶があるそうですから。港か。葉月くん。原崎。どうしたの。ん、何かあったんでしょう。いや。喧嘩。いや、そうじゃない。お願い、危ないことはやめて。大丈夫だ。私、葉月くんにもしものことがあったら。心配するな。きっとよ、約束して。ああ、じゃあまたな。